どうも、ゆっくり霊夢です。ゆっくり魔理沙だぜ。ワンタイムイベントから一夜明け、フォトナを起動したら、奈良が漂着してるな。ここが、ひっくり返った島の裏面、チャプター3の新マップなのかしら。お、起き上がろうとしてる。角がめっちゃ地面に刺さってたけど、大丈夫だったみたいね。いやー、それにしてもいいよなこれ。自分で選んだお気に入りのスキンでムービーが流れるんだから。BGM もなんかすごいいい感じだし、映画の主人公になった気分ね。あれ、これもしかして動かせる？新しい島で踏み出す第一歩。すげえワクワクするな。あ、なんか人がいるわ。刀を研いでるみたいだけど。バトルパスの新キャラクターとかかな。あっちにも人いる。気になるけど、走ることはできないっぽい。ゆっくりこの雰囲気を味わうんだぜ。ちなみに話しかけたりはできないのかな？いや、なんか怖そうな人だからどっちみちやめとこ。お、あそこに人が集まってる。焚き火してるわね。みんな漂着してきたのかしら。ワンタイムの時助けてくれた人もいるな。私も座ってみよう。説明をしなければならないようだな。ここ数年皆様々な問題があったが、お前たちが覚えてすらいないことがたくさんある。お前らはよく戦った。だがゼロポイントを解放しない限りはラストリアリティのような脅威にさらされ続けることになる。運が良くても逃げる手段はない。だからイマジンドオーダー破壊の手助けをしてほしいんだ。奴らがゼロポイントを利用し続ける限り、何もかもが危機にさらされる。力を貸してくれれば、ここから解放されてループを永遠に脱出することができるのだ。メインが変えることができる。うわ、何今の話。私たちはただのんびりと遊んでいるつもりだったが、フォトナのキャラはゲーム内に閉じ込められてるってことか。なんというストーリー。そしてこれが新マップか。めっちゃ楽しみだな。早速やっていくぞー。最初はどこに降りようかな。マップで確認しようとしても、当然、まだ全部ハテナの状態だぜ。自分の直感で、良さそうなところに降りるわ。よし、あそこにするわよ。上から見た感じ、なんかすごい心惹かれたのよね。待てよ、なんかあそこ、見覚えねえか？ほんとだ、あれは。シティショット。うおー、懐かしすぎるー。チャプター1のロケーション、ここに来て復活するとはな。やばい、完全に昔のままだ。でも、落ちているアイテムは見たことないものばっかりね。これは、新しいアサルトライフルか？ MK7 アサルトライフルだって。なんかかっこいい。てかこの屋根の中に宝箱あるの、昔と一緒だ。マジで感動。お、今度は見たことないショットガン。チャプターが変わって、全部禁止されたみたいね。ミニポはこれまでのままだけど。これ飲むとなんかちょっと安心するな。さて、最初の敵がいるわ。どの武器もまだ使ったことないけど、とりあえずショットガン適当に撃ってみる。あぶねえ、なんとか勝てた。チャプター3初キルだな。なんかかっこいい SR 落とした。とその前にこのよくわからん回復アイテムを。何これ、スプレー？自分や仲間に吹きかけるという新しいスタイルね。なんか車が来たから、新しいアサルト試してみよう。って待って、これめっちゃいいじゃん。スコープついてるし、連射早いし。車爆破して、白ダメージも入ったな。どこかから逃げてきた感じだったのかな。このまま畳みかけるわよ。岩陰で回復しようとしているが、このスコープマジで見やすいんだけど、めっちゃ気に入ったわ MK7。さ、相手はミリだ、このまま押し切っちゃえ。一旦建築してきたか。そしてミニポ飲まれちゃってる。ちょうど木の葉っぱに隠れてよく見えないな。来た、カーネージ。とどめの一発は、上から。よしよし、いい感じ。これまた新しいエピックの武器落としたぞ。新型のピストルかな？いや、ショットガンだ。ストライカーポンプショットガン。なるほど、これが新しいポンプってわけか。ふむふむ、でさっきまで使ってたやつが、新しい宅所的な立ち位置なのかな。装填数的にもそうっぽいな。ちょっと迷ったけどこっちにしとくわ。そしてこの新しいスナイパーよ。3発まで連続して撃てるみたいだな。ヘビスナとは違うけど、デザインめっちゃかっこいいし。気に入ったわこれ。新武器、霊夢的には全部好評らしい。
さてなんか敵が攻めてきたけど、もしかしたらボットかもしれない。そうっぽいな。まあ焦んなくても倒せそうだぜ。あーくそー。でもちょこまかと逃げてくるわ。もう降りて倒しちゃえ。てか他にも敵いるっぽいよな。そうね、まあまたボットかもしれないけど。じゃあこれはガチのやつ。上から狙われてたか。これ回復できるかな。よし、ボットガキをそらしてくれたおかげか回復できた。敵が落としたデカポも拾って、あとはリロードすれば戦う準備は OK ね。さっきの敵はまだこの辺にいるんかな。そうっぽいね。足音聞こえるわ。いたいた、ショットガン当たれ。ちょっとずつだけどダメージは入ってる。っていうか相手の弾が意外と一発も当たってない。みんなまだ武器に慣れていないんだろうな。このショットガンちょっと癖があるわね。MK7 腰打ちだー。あんま当たってないけど一応割れた。あとはショットガン2発でいけるかも。よしよし、一旦落ち着こう。なんかよくわかんない金のアイテムあるけど、これは拾っといた方がいいのか。何に使うんかよくわからんけどな。とりあえずデカポ飲んでチャグスプ拾って、捨てるならスナイパーしかないかな。で、これアイテム枠取らないんだ。これ、ビクトリークラウンってやつじゃね。なんかすごそう。効果とかよくわからんけど、体が光ってるわ。よし、当たった。ガソリンスタンドの中で油断していたな。詰めるか、いや、なんか出てきたから、もう一発スナイパーで狙う。やったー。結構強いなそれ。やっぱスナイパーで倒すのは気持ちいいね。てか残り3人、ビクロイ見えてきたじゃねえか。なんか、敵の撃ち取りはボットっぽい。アサルトは違うのに変えちゃったけど、さっきのやつの方が良かったなー。とにかく、これで敵あと1人だな。最後の敵は、ずっとブッシュに隠れてる。一応周りをガチガチに私の建築で固めたけど、どこかわからんからちょっと怖いな。じゃあ、ちょこっと姿見えてる。ここだー。やったー。初試合で初ビクロイ。おお、めっちゃ幸先いいじゃん。よかったな。いやー、楽しかったー。すべてが新鮮だったし。お、なんか、クラウンもついてるぞ。クラウンとビクトリーロイヤル。普通のビクロイよりいい感じなのかな。ようわからんけど、最高の滑り出しには違いないな。これからも頑張っていきたいわね。ということで、いかがだったかな。チャンネル登録や高評価、クリエイターサポートはグサをゆっくりまで、よろしくお願いします。それじゃあ私たちはこの辺で失礼するぜ。また他の動画で会おうな。バイバイ。皆さん、最後までご視聴、ありがとうございました。この動画を見てくれた方に、おすすめの動画を貼ってみたよ。ぜひぜひ、そちらの方もチェックしてみてね。チャンネル登録も、まだの方は画面上のアイコンからできるから、どうぞよろしくお願いしますなんだぜ。それじゃあ、また別の動画でお会いしましょう。まったねー。